お疲れ様です。シイノキ SR シリーズいかがでしょうか。シイノキ SR シリーズで売り上げ上がったよって報告を昨日も動画にまとめたんですけども、結構いただくんですよ。だから再生数がね、それこそ何千何万といかないけども、その数十とかの中に確実に、ああこの動画上がってよかったっていうふうにね、思われてる方がいると思います。ですからその方々に向けてね、これからも発信を続けていただきたいと思います。本当にいつもありがとうございます。で、今日ね、確認すると、チャンネル登録96人なんですよね。もうちょっとで100人ですよね。このシリーズ始めて確実に増えてるんですよ。ぜひね、このまんま頑張ってね、シリーズ続けていただきたいと思いますし、今 A8 ネットだけでやってるんですけども、 A8 ネットじゃない AFB とかね、バリューコマースとかアクセストレードみたいなところの、またね、自己アフィリエイトとかもやってみると幅が広がるんではないかなと思います。あとはね、動画キャプチャーだけではなくて、しのきくん顔出しの取っ手出し動画でね、自己アフィリエイトのなんかね、考え方とか、自己アフィリエイトで自分はこんな体験がありましたとかね、そういったこともあるといいのかなと思いますよね。それからなんかね、まだあれありますよ、取っ手出し動画で、いつもご覧いただきましてありがとうございますというふうにね、チャンネル登録の方向けの お礼の動画とかもどうかなと思いますけどね。特にこう100人になった時はね、やってみたいですよね。これまでもいろんなアカウントで動画発信してきて、はっきり言って100人っていうのはね、もう経験したことがないような人数ではないと思うんですけども、ここで改めて自己アフィリエイトに特化してね、で速稼塾のポータルサイトにシイノキ SR コーナーっていうのを作って、そこで生まれたこのチャンネル登録の人数っていうのはかなりね、貴重だと思います。今年いろんな問題があってね、なかなか外出できなかったりとか、仕事がうまくどの方もね、出勤できなかったりっていう状況があります。そして出口も見えないんですけども、在宅で稼げる方法の一番最初のこの自己アフィリエイトってやつ、そのね、ぜひね、プロフェッショナルマスターとしてこれからも君臨してもらいたいと思います。それでは本日もありがとうございました。